なんか毛ついてますね。もうなんかついてるし、ここもう嫌やわ。まあいいですね。はい。はいはい、プリーツもね、四角くなりました。よし、エッジが出ましたね。そしたら、これですね。この、彫り込みをね、したいと思います。ごくごく細い筋なので、デザインナイフの刃の方を使ってね、やっていきたいと思います。気に入らんけど、まあいいか。でここもよっと、こうっすよね。こうで、そしたら、今度はね、これで押さえつけてしまいますんで、ここにこのポンヤッケがね、ぐにゃぐにゃってこう固まるんですね。それを押しつぶした上でさらにくっつくということを頭に入れた上で、ちょっと水つけといて貼り付かないようにして、このくらいかな。はい、これでした。こうですね。これで密着しましたね。うん、いい感じ。これでこれもほっとったらくっついてしまうんで外しておきます。うん、いいですね。わずかなことですけどね。これをこうですね、ここのわずかなへこみがね、必要なんですよね。これができないんです。はい、じゃあこれで、一旦ここはこのまま硬化させるということになりますね。